今日はデストラックのね続編をやりたいと思うんですけど、このねユーロトラックシミュレーターはね、なんか知んないけどスバルのねリアルファミリーにもね大人気のね、でもさみんなは笑ってるけどこっちはマジなんで言っときますけど、日本地図版モッドがねついにね使用できるようになったということで、じゃあスバルアイドルだからさ、みんなの地元にちょっと会いに行っちゃいますか。みんな待っててね、今から会いに行くよ。大空どうでしょうは、ご覧の配信を編集してお送りいたします。どこに行っちゃおうかな。おい、神戸行こうぜ。神戸行こうよ、神戸。これにするわ。あ、いいやん。なんかいっぱい通って、なんか金沢通ることになってんだけど、ここ直進で行けない。高山から神戸行くわ。神戸のみんな待ってろよ、今会いに行くぜ。バーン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 。まあ一回ユーロトラックシミュレーターはやってるからさ大丈夫、余裕なんですけど、つまり大丈夫だと思うんですけど、それじゃあ早速行きたいと思うんですけど。なんか日本風のトラックになってるな。行くぜ。待って、どっから出るんや。こっちか。まあ余裕だと思うんですけど、それでは皆さん、神戸のみんなにご挨拶に行きます。あ、レッツあ、ガーン。大空、無事故、安全。スジャータやん。ベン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 。え、うまく、ちょっと待って、これ、やばくね？逆じゃね？まあ、そんなこともあるんですけど。まあ、事故なかったらいいからさ。てか、日本道狭くね？え、日本くっそ道狭くね？ちょっと危ないんですけど。まあ、一応止まったからセーフ。うわー、ガチすげえ。ガチ、日本ってマジで道狭いんだな。前やってたユーロトラックシミュレーターのあれとは大間違いだぜ。ねえ、スキーあるよ、スキー。どこももある、いっぱいある。ここか。8000万。おい、無理やろこんなん。トラックに優しく。え、なんで今。おい、危ないよ。トラック急に止まらないから。え、うまくね。え、めっちゃえ、道狭すぎだろ。え、トラックのうんちゃんやばくね。普通に尊敬するわ。行くぜ。え、普通にうまくね。え、やっぱね、1回目をね得てね、うまくなってる。このさ、爆発しそうな樽何、いつも思う。この先対面通行って何。まあよくわかんねえ。対面向こうからやってくるってことか。とりあえず行くぜ。え、これ高速じゃね。おじゃらすばる、高速に行かせていただきます。神戸のみんな待ってろよ。今向かっていくからな。今行くからな。どっちだこれ。こっちか。出口？え、やべ、出ちゃうんですけど。あー、ちょっと待ってよ。ちょっと一旦まずいかこれ。どうなってる？ね、やばい、これもう助からなくないか。あ、やばいやばい、後ろ行くぞ。これスバル悪くないだろ。日本の道が狭いのが悪い。こんなん無理やろ。事故った時どうすりゃええねん。何事もなかったかのように。ちょっと電話するわ。あ、失礼。レカー車お願いしたいんですけど。アシスタントサービス、あなたのトラックを高山へ運びます。もしもし、あのちょっと詰まっちゃって。どこ、ここ。行くぞ。出陣。はい、行きますよ。これはこっちか。あ、違う違う、待って、これこっちか。え、どっち、これ、これ、車の後ろ。お前じゃねえか。危ねえな。神戸のみんな待ってて。吉野家、待っててくれよな。やべ、赤信号だ。やべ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 。
まあ、止まってっから一旦。まあ、大丈夫やろ。行くぞ。頑張ろう神戸。頑張んなきゃいけないのはスバルだから。ちょっともうちょっと言うてたら爽やか BGM 流したいな。父ちゃんがさ、なんか BGM かけた方が運転はかどるみたいなこと言ってて。来た、難所。ブレーキかけながらね。おい、何やこれ、道細すぎやろ。ガチ意味わからん。おい、ちょっと待って。おい、どうなってんだこれ。すごいすごい、何これ、あやとりやん。こっちか。いや、これ反対やん。ちょっと待って。え、ねえ、なんでさ、なんで手前を反対にしてくんない、なんで手前を進む道にしてくんないの。はっぷっぷっぷ言われてるわ。うるせえ、こっちだって大変なんだよ。ねえ、これ道どこ、なんでまっすぐ赤い道続いてんのに矢印がこっちに出てんの、意味わかんねえんだけど。道間違ってる。何、道間違ってるって。わかんないよそんなの。うぅ、ほざい、うぅ、ほざい。よし、やばい、ちょっとここね、スピード落として。あ、いいよ。わ、なんかすげえ日本家屋やん。うわ、なんか日本の田舎の景色。壁でか。おい、どうなっとんねんこれ。グネグネしすぎ、危ない危ない。ね、グネグネしすぎだろ日本の道。これ北海道ぐらい行かないとやっぱグネっちゃうのかなこれ。でもこれあれだね、路肩が狭いからさ、間違って路肩をこう爆走するみたいなことがなくていいわ。ちょっとやばい、鼻水拭きたいけど、鼻水拭いたら、この前みたいに事故っちゃうから。え、なんか道の色違う、怖い。なんで道の色違うの？新しいってこと？ね、ここどこ？ちょっと。ね、みんなごめんけど、ここどこ？あ、やべえやべえ、加速やべえ、うおー、やべえ、止まれないけど、やべえ、怖い、うわー、ちょっと待って、やべえ。まあ一旦大丈夫か。別に焦ることはなかった。亀と一緒やね、立ち上がれたら別に問題ない。やべえ、普通の住宅地来ちゃった。ねえ、みんな高山戻ってきたんだけど。どういうこと、なにこれ。あ、やべ、警察や。え、どういうこと、30分かけて戻ってきたんだけど。は、ほっそ。ねえ、やべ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 、ちょ、すいません、ちょ、一旦戻りますわ。いや、ジャフ呼ばない、スバル頑張る、ジャフ呼ばない、こうね。なんでやねん、そこに電柱が立っとんのがやばいやろ。ちょー、危ないよ危ないよ、ちょ、椅子届いて、椅子届いて、やばいやばい、畑に突っ込む。いや、別に車だと思わなければいいんだ、ガードレールみたいなね、隣の車さえもガードレールだと思って生きていこう。まあっていう感じで、まあ今までのは一旦なかったことにして、大空無事故交通。高山から出れない。でも高山いいところだな、高山が地元のみんな。スバル、飛騨高山好き、飛騨高山好きだな、そういえば。危ねえだろ、危ないな、ちょっとやめてもらってもいいか、そういうの。ね、また戻ってきたか。一生高山ぐるぐるしてんだが。高山は好きなんだけどさ、ちょっと神戸のみんなに会いに行けないよ。ねえ、スバル、どこで道間違えたの。なんかこんなこと言うとさ、人生間違えたみたいになるからあれなんだけど、ここが違うんだ、ここじゃないんだ。日本の道って一回見せるとあんな遠回りしなきゃいけないわけ、人生やん。こっちやわ。おー、あ、高速だ高速だ、ここだここだここだ、どっちどっちどっち、こっちだ。やべ、あ、お疲れ様です。大冒険の始まりシュバは、エンジンが故障しました。すみやかで、なんでやねん、なんでエンジン故障してんねん。やべ、なんかスピード急に上がり出してる。ちょっと一旦止めるわ、止まらないで。くそめろ。やばいやばい、すいません皆さん、ちょっとあの止まらないんで、
おい、スバルのトラックが一番長いからスバルが一番偉いだろ、この道で。うねうねちょっと。すいません、なんかまっすぐ走れなくて、一旦。ちょ、やばい、金沢来た、金沢。ね、見て。ねか、ちょっと待って。金沢、待って、何、こんな車走ってんの？金沢はなかなか尖った車が走ってんだな。ね、これ本当にさ、ね、金沢県民の人いる？これマジであるか、あるやつ？これめっちゃリアルだったりするもしかして。俺の家あった。マジすげえ。やべ。まあ、逆にね、押してあげたみたいな。逆に助かってるだろ。じゃあ、ちょっと早進んでくれないか。ねえ！進んでよ！何がどうなってる？なんでこいつ進まないの？押してやった方がいいか。逆に。なんか、パーツみたいな。ね、やばい！パーツみたいになった！どうしよう！ね、みんなこれどうすればいい？なんかパーツみたいになってる！あ、こうすればいいんだ。バイバイ。気をつけてな！あ、船で行くってこと？すげえ！トラックって船乗るんだ！ここだ、ここ。うまっ！ちょっと待って、うますぎる。あぶね、ちょっとぶつかるところだったわ。どっち引いちゃうよ。は、なにお前、どこに、もっと前行こう。お前引いちゃうよ。どこ行くのこれ。あ、大阪南港あるやん、これ行こうぜ。つれわー、大阪の皆さん会いに来ましたよ。壊れたこの満身創痍トラック、大阪来たー。あー、なんかいいな、エモくて。チルいやん。おい。は？はーん。暗いからしょうがないよね。とりあえず、いい感じになってきてる。やっぱり、日本の道のが、わかりやすい。大阪すぐ抜けちゃった。大阪のみんな、バイバイ。神戸のみんな、もうすぐ会いに行けるからね。ね、真似しないで。ちょっと、ね、もうマジ危ないから。ちょっと消しちゃったやん。オッケー。なんで止まったんかと思った。エンジンが故障したんか。なんか動かなくなったんですけど。すいません、神戸まで行っちゃうの？ちょっともうちょい頑張れないか。なんだ、やれんじゃん。お前やれんじゃん。本気出せばやれんじゃん。さすがじゃん。届けねばならない荷物がある。これは、日本の、なんていうの？運送になっている、スバルは。ここで荷物を止めるわけにはいかない。スバルが物流を支えるんや。もうすぐだぞ。頑張れ。なんか赤い、血？なにこれ？なんでこんな赤いの？怖い。なんか血を流しているかもしれない、スバルのトラック。頑張れ！もうちょっとだ。それまで耐えてくれ。執念のドライブや。これがアイドル大空スバルの執念のドライブなんや。魂のイケアだ、イケア。見てこれイケアでしょ。すごい。やべ、すいませんイケアだ、イケアだ。すげえ。神戸ってイケアあんの？やばい、ちょっと一旦ミスったわ。ちょっとイケアに気取られてたら入るところわかんなかったんですけど。いいよ。ちょ、待って、やばい。ね、みんな道が分かれすぎてる。どっち？これどこれどういうこと？ね、みんな、これどっち？あ、こっちか。神戸空港、こっちや。あぶね。まっすぐて、まっすぐいっぱいあるやん、この道。待って、イケアに気を取られちゃいけない。どこ？ここ？は？どこ？もう一個先か。ここだ！この割れ目！お邪魔しますよ。おい、押せって！ちょっと来た！ごと！やばい！頑張れ！もう目の前に見えてんだ！ちょっと頑張れ！ちょっと、もう見えてんだ！もう目の前に見えてんだ！動け！あ、来た。よーし。どこに下ろしてほしいんだい？これね、自信あり。
ちょっと今回結構そんな無茶な運転してないから、ちなみに言うけどこっから地獄の始まりだからねえ。これさ、おい、これでさ止めろとか言われんの、トラックの運転手さん、くっそ大変やん。なんかしかもよくわかんねえちっせえさと、なんか走り回って、危ねえよお前、勝てると思ってんのか。おい、やめろって、やめろって、お前嘘、やめろやめろ、お前やめろやめろって、なにこれ、嫌がらせ、こっちも壊れてるんだがエンジンね、やばい、こんなん事故やん、ね、動かないおい、大阪から四国中央行こうぜスバル日本ツアーになるわ、うどん食いに行こう、うどん行くぜ。は、なにこれ、え、なにこれ、事故ってる、は、やばっ、なんか心なしかトラックに哀愁が、ちょっと道がトラップすぎる、はぁ、こんなんさ分からんだろ、いいだね、ライトってこんな頼りないの、何これ、ちょっともう道分かんねえな、はぁ、信号なかったやん、さ信号なかったじゃん今、どこの信号見ればいいの、来た、 ETC は止まんなくていいから、 ETC って何、ねえどっち、待って、これ左でいい、これ間違えるとさ大変だからさ、いや止まるなって無理じゃん大丈夫だろう、そんな別にめちゃめちゃ混んでるわけじゃないし、やべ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 、ミラーを確認する時間さえくれないのか、ここはこのまま左だろう、おい間違えたわ、はぁ、なんなの、もうなんかどこに行きゃいいんだよこれ、こうなるからね、危ないから、なんか行って帰ってきただけなのに金取られたんだけど、 ETC 通って元の場所に帰、間違えて帰ってきただけなのに金取られた、信じられない、どうなってんだよ、あ、なんかほら帰ってきただけや帰ってきただけやのに金取られたんだけど、どういうこと、はっ、え、これ待って、こっち細い車専用ってこと、いけたわ、びっくりした、こっちなんか道が細いからなんか小型車専用かと思った、びっくりした、そういうことね、みんながいてくれて助、みんながいてくれて助かるよ、本当に本当に助かる、ありがとうね、いつも、ちょっと膝かゆ、ポリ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 、はぁ、膝かゆいわ、みんなのところに向かっておりますので、は、やべ、92キロ出てたわ、やべ、ということでね、やっぱこの辺はね、車が多いね、なんか走ってて思ったけど、ここはどこだったかな、でも結構あれなのかも、海が近いのかな、ここなんか、でも意外に高速簡単だな、思ったわ、人生ってやり直しが効くんだなって、何度間違ったって、そういうのをスバルはこのね、ユーロトラックシミュレーター日本モッドで見せつけていきたい、本当に免許取らねえやつが運転するとこうなるっていうのを見せつけていきたいですね、スバルは。だからね、無免許運転ダメですよ、絶対に。いいよ。神戸のみんな、今までありがとう。俺四国に行ってくるよ。じゃあね。でも、またきっと会えるから。バイバーイ。
あ、すごい分かりやすく矢印出してくれてる。ねえ、赤石大橋、赤石大橋、こっちか、これこっち、これスバル知ってる、ナルト大橋みたいな。ここ何キロ、まあ80超えても金取られねえから、まあ80超えて大丈夫か。あ、取られたわ、落とします。学びやね、これ。金取られたらそこが上限ね。これさ、どこがさ何キロって、どこで分かんのねえ。みんなさ、なんでここがさ50キロとか分かんの。ちょっと待って、あ、50丸ってそういうこと、ここ50キロまでですよってこと。なるほどね。いやー、長くつらい。あー、これ明石大橋じゃね。え、これ明石大橋。おい、海見ようぜ。でけでけー、これ人間が作ったの、やばくね。わー、見て、神戸から四国まで、え、神戸から四国までかかってんの、すごくね。あ、淡路島か、ごめん、景色良すぎるだろ。なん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 で、まっすぐか。淡路島だ、淡路島行きたい。で、なんか近づいてる。やべ、パトカーじゃん。ちゃんと車間距離とってます、ちゃんと。やべ、80超えてる。80キロ以下で走ってます、ちゃんとしてます。パトカー前にいんのだるすぎ。ちょっと追い越すわ。すべてを置き去りにする。あらよ、ゲームの中だからな。え、やばい、追いかけられてる、やばい、追いかけられてるぞ。逃げろ、かかってきな。そんな走りでスバルの走りを止められるのか。貴様、覚悟が違うんだよ、覚悟が。なんとしてもこの荷物を四国まで届ける。まあ、あくまでゲームなんでね、本気にしないように。徳島お邪魔します、今届けに行くからな。うわ、すごい、なんか棒、でけえ棒、何あれ、何、なんか吊るすんかな。徳島来たー。おい、愛媛じゃねえか。あー、頑張れ、お前なら告げる。待って、もうちょっとだ。雨降ってきたんですけど、ちょっとやばい、涙が。頑張れ頑張れ、お前終わりだ、こんなところで。なんかあるぞ。何あれ、ニンニクラーメン、大阪のラーメンうまそう。でもスバル大阪行ったらたこ焼き食べたいんだ。ね、見て、クソ丸太積んでる、かっけー。スバルも丸太積みたいな、これすげえ。ねえ、ウインナーみたいな、ぐるぐるソーセージじゃん。え、すごい、みんな見て、橋だよ橋。え、すごい、みんな橋だ橋。みんなにちょっと景色をよく見せたい。橋初めて見るんか。いや、そんなわけないだろ。ね、でかっ、あれ、アベノハルカス。ね、みんな、あれ、あのめちゃくそでかいタワー、何あれ。え、あの左にあるこのクソでかいやつ。あー、みんなやめて、事故するから。朝焼けだ、朝焼け、エモくね。は、クソエモいやん、めっちゃええやんこれ。わ、でけ